県内旅行が最大半額になるやっぱ広島じゃ割が明日再開されるのを受け、旅行会社や宿泊施設では期待が高まっています。3連休が続いてるんですけど、何かご予定とかありますか？ゴルフ。島根ぐらいまでに行こうかしらって言ってた、近辺ぐらいならね。昨日、湯崎知事は第7波がピークアウトしたとし、県内旅行や宿泊代金が7000円を上限に最大で半額になるやっぱ広島じゃ割の明日再開を発表しました。はい、中央トラベルです。ご予約をさせていただいて、で県民割をかけるという作業はできます。はい。南区の旅行会社では朝から電話が鳴り続いていました。広島じゃ割の再開が発表された昨日の夕方以降、予約の問い合わせが相次いでいます。連休を見据えていますので、タイミング的にはいい時に再開してくださったというふうに思っています。本日朝からメール等での問い合わせ、お電話での問い合わせ、約14、5件程度の問い合わせをもうすでにいただいております。今も電話が鳴ってるんですか？そうですね、これも多分お客様からのお問い合わせのお電話だと思います。広島じゃ割は中四国の9県の県民を対象に再開されます。中四国ならお互いの割引制度を利用することができ、県内を旅行する人だけでなく県外へ旅行に行く人もお得に楽しめます。中区のホテルでは広島じゃ割の再開を受け、県外からの問い合わせも相次いでいます。広島の街並みを一望できる高層階の宿泊プランでは、じゃ割を使うことで一室2人で3万円が1万円割引され、さらに飲食店などで使える1人2000円引きのクーポン券もつきます。近隣のまま岡山とか、まあ、山口含めてだと思うんですけど、まあまあ、あとまあ四国からもやはりまあまあちょっと足を伸ばして、まあ、広島に旅行という形で、まあ、お問い合わせもいただいたりもしております。政府は新型コロナの水際対策について、入国者数の上限撤廃や個人旅行の解禁などさらなる緩和を検討しています。背景には急速に進む円安もあり、インバウンドの再開に期待が高まります。今の円安になっておりますので、まあ、そういったところで、まあ、逆に海外からのお客様も来やすい環境にはなってくるんじゃないかと思うんですよね。まあ、我々としてもそこを、まあ、大きく期待しているところではあります。